どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今ご覧いただいているガズレレ YouTube チャンネルはどんな方でもこのちっちゃいウクレレでどんどん音楽できるようになりますよということで、日々簡単レッスン動画公開しております。今日のテーマソングは熱いです。こちらです。ドーン、北島三郎サブちゃんの予作。これいきましょう。ガズレレではですね、ウクレレで演歌、これめちゃくちゃおすすめしております。ちょっとパッと見てもらうだけでもすごいでしょ。こんなの取り上げてますからね。ウクレレ、ガズレレでやる演歌のウクレレのあのレッスン動画、ちょっと概要欄にまとめてるページ貼っとくんでぜひ見てみてください。今日はですね、予作ですよ。これはもう魂込めて予作、行きましょう。こたつにみかん入って冬には演歌、これがいいと思います。さあ本日はこの G ラボのガズモデルウクレレと、はいこっち、初めてウクレレ、はい、シンプル簡単バージョンで初めてウクレレ使ってやっていきましょう。初めてウクレレは Amazon で即ゲットできますんで、ちょっと Amazon 覗いて見てみてください。あ、そして、今日までなんですけど、これ、大阪にあるララポート泉の島村楽器店さんで G ラボポップアップショップオープンしてます。大阪界隈の方、住んでる方、行くよという用事がある方、ぜひ G ラボの全てのウクレレのね、商品ラインナップ展示と試奏ができるのと、この映ってる白いウクレレ、これめちゃくちゃいいウクレレ、これで限定2本のウクレレ、ぜひ、寄って触ってみてください。お願いします。さあレッスン入っていきます。今日いつものように2バージョンでやっていきますよ。まず最初はシンプル簡単バージョン、超簡単アレンジバージョンでゆっくりやるんですけど、今回イントロとか感想でね、ちょっと面白いリズムがあるんですよ。そこだけちょっと一瞬、ミニレクチャーします。こんな感じで書いてあるんですけど、デレデレデーン、 A マイナーで伸ばしてデレレレレレ、ここはねあんまりリズムが関係ない感じなんですね。でその次からワンブロックコード4つでデレレレレ、 D マイナーで2回伸ばしてデデデデデレデに、ここから普通のリズムになっていきます。なんていうかこの辺はねやっぱ聞き込んで、もらうのがいいかなと思います。はい、そんな感じでシンプル簡単バージョン、ゆっくり簡単アレンジでやるんで、まあ、簡単でもね、あの歌はもう魂込めてくださいよ。はい、そして後半はかっこいいバージョンです。かっこいいバージョンはここにですね、リズムとかキメ、これでねさらにこうあのムードを高めていきましょうね。うん、2バージョン最後までぜひともご覧になってください。さあ皆さん音楽を始めましょう。さあ今のところでちょっとお勉強するだけで、これから自分の手でどんどん音楽を生み出せ。これはねもう皆さんぜひ始めてください。そういうわけで早速レッスン入っていきましょう。予作、まずは初心者さん向け超シンプル簡単バージョン、ゆっくりでやってみる。デレデレデーデレレレレデレレレデレレレデレレレレデレレレデレデレン、予作は秋を切る、えいへいほー、えいへいほー、こだまは帰るよ、予作、予作、もう日が暮れる、予作、予作、女房が呼んでいる、デレデレデン、デレレレレデン、デレレレデン、デレレレデン。
咲くよ咲くもう夜が明けるよ咲くよ咲くお山が呼んでいる北島三郎さんの予作ガズレレ流シンプル簡単バージョンゆっくりやってみました。いやいい、もうガズさん演歌が好きなんです。今聞いてもらって分かると思うんですけどですね、演歌とウクレレこれめちゃくちゃもう最高の取り合わせですよ皆さん。あの何回も言いますけど今日は特別にですね、あのガズレで取り上げてる演歌の特集してるページをね概要欄に貼っとくんで、他にもいろんなもう津軽海峡冬景色だとかもういっぱいありますからぜひやってみてください。はい、今日はもうこのサブちゃんのもう予作で決まりでしょう。はい、これもじっくりいきましょう。簡単でしょ、演奏は簡単ですけれどもですね、その簡単っていうのはねそういうもんじゃないです。音楽っていうのはどれだけハートと心を込められるか、こういうのがね大事になってくると思います。今の演奏は、ガズレレオリジナルショートカットアレンジバージョンでお届けさせていただいております。どういうところをショートカットしたかというと2番のねあの A メロです。つまりですね本当は1番やってサビやって2番やってサビやってというところなんですけど、1番やってサビやって間奏をやってもう一回サビやって終わったというショートカットアレンジになっております。まずね、あのガズレレのウクレレレッスン動画には歌詞とコードが出てるでしょ。それ見て合わせてもらって、こうウクレレ弾きながら一緒にガズさんの動画と一緒にやってみてください。で、1個目のゴール設定としてはガズさんの簡単レッスン動画の演奏と一緒に合わせてできたら素晴らしいと思います。そこまでいった方おめでとうございます。そして、じゃ次のステップにどんどんそこまでいったら行きましょうね。次のステップは一体何かというと、今度はガズレレ YouTube を一切見ずに、皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す。これをやっていただきたいなと思うんですけど、最初から歌詞とコードを全部丸暗記するのやっぱり難しいですから、最初は楽譜を見てですね、楽譜なんかの見て練習しているうちに自分に覚えちゃってですね、何にも見ずにねこう大空を見ながら山を見ながらとか空を見ながら予作歌うのが最高だと思うんですけど、でもその楽譜っていうのは一体どこにあるんですかということだと思うんですけど、安心してください。今の演奏はですね、はい、ガズさんのこの手書きのノートに書いているこの手書きノート、これを見ながら今やってきました。結構すごいですよ。はい、これもうちょっとしたらこんな風にねカメラに大きく映してみんなもこんな風に書いてみたらいいさってシェアしようと思うんですけど、今大変便利なサービス、これが始まってます。ガズクラブが始まってます。このガズクラブというのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日取り上げた予作の楽譜を含むガズが今まで手書きで書きまくってきたもう膨大の山のようにある楽譜の中から毎月5曲皆さんがこの曲やってみたい、これ曲いいな、私チャレンジしてみたいみたいな感じでお選びいただいて、お手元にですねデジタルデータで、すぐにですね、ダウンロードできてご活用いただけるという素晴らしい画期的なサービスがスタートしております。でこのガズクラブなんですけどね、楽譜のダウンロード以外にもねいろいろあります。毎月2回ガズクラブメンバーがもう世界中からのね参加があるんでね、大セッション大会、毎月2回やってるガズオン、これめちゃくちゃ楽しいんですよ。ぜひこれもね盛り上がりますからね、これも体験していただきたいのと、メンバーの方だけが参加できる Facebook の非公開グループで皆さんの演奏動画をアップロードして、みんなでワイワイ楽しくやってるようなところがあったりと、なかなか楽しいクラブ活動になっております。ガズクラブぜひチェックよろしくお願いします。そしてこれとはちょっと違うんですけど、ガズレレ大学というのもやってます。こちら大学ですからちょっとハイレベルですよ。こちら YouTube メンバーシッププログラムというやつを使っていまして、毎月590円の学校代をいただいてですね、毎週2回ライブ配信による濃厚講義でございます。こっちはですね大学ですから皆さんちょっとねレベル高いですよ。入ってくださる方きっと16ベイトとかカッティングの練習とかして、それができそうでできないかみたいなぐらいを練習してくださる方々と、すごくいい感じになるんじゃないかなというふうに思います。課題曲設定して深掘りチャットでもその場でいろいろやり取りしながら進めていっております。であとね、毎朝7時半からラジオ配信してます。ガズラジといってスタンド FM という無料アプリ、ラジオアプリと、あとガズラジという別の YouTube チャンネルがあります。毎朝7時半から365日ガズの面白いラジオ配信、ウクレレのこととかいろんなことぜひチェックしてみてください。今言ったこの3つのことを概要欄に貼ってあるんでチェックしてみてくださいね。それでは、楽譜を見ていきましょう。
ょう。与作北島三郎サブちゃんのもう最高のもうこれいいですよね。なんか懐かしいっつうかもうほっこりするっていうかでも切ないというかなんか思いがたっぷり。はい。はい、ここ前奏見ていきましょう。これさっきもちょっと解説しましたけど、ちょっと特徴的。ここの、ここら辺あんまりリズムがないんですよ。つまり、デレデレデーン、デレレレレデーン、デレデレ。この辺から伸ばして、Dm のは伸ばして、Am7。こんなリズム入っていく。こんな感じです。はい。見てみていきください。これね、今、こんな風にカメラに大きく映しとくから、皆さん一時停止してゆっくり書いてください。お時間の方。それか、今、紹介させてもらったガズクラブで、この楽譜、デジタルデータでガズさんのね、ノート楽譜、お手元にダウンロードしてもらうのめちゃくちゃ有効です。まあ、この曲はシンプルなんで分かりやすいと思うんですけど、この歌詞の上にこう、点が書いてあるじゃないですか。これリズムのガイドになります。はい。せーの。予策は気を切る。うん、うん。へいへい、ほーで。ね、D マイナル。へいへい、ほー、A マイナル。この点でね、リズムが分かるようになってます。あと、歌詞カードには出てこない、この伸ばすところとかも出てくるんで、かなり参考になると思いますが、まあ今日は歌はシンプルですからね。はい。ぜひでもガズクラブ入っていただいて、手書き機能とご活用いただければと思います。お時間ある方は映しとくので、一時停止して書いていってください。はい。ここ。いろいろ書いてある。これかっこいいバージョンではここですね。記名を入れていきます。ここかっこいいですよ。はい。かっこいいバージョンではご注目。シンプル簡単バージョンここ伸ばして、予作と入っていきましたということですね。はい、一時停止で。はい、いいですか。で、ここサビなんですね。予作、ここが気持ちいいの。歌ってください。ここを歌ってくださいね。ほいで、ほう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 やった後に、ここ見てください。イントロと同じフレーズなんで、ここ同じように、ここの Am と Am、ちょっとちっちゃくなってますけどね、その、場所の都合上。同じですから、基本的にはこことね、あ、イントロの、ここのイントロのとこと。はい。で、ここもデレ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 、ここリズムがない、溜めた感じで。で、デレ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 。で、ここの Am2 個で、今度ね、要はサビに行く最後のところやってるんで、これかっこいいバージョンで、ここの、ここはね、ここを活用してます。キメ1って書いてあるんです。ここもキメ1って書いてある。ここで、サビに行きます、最後の。これがガズのオリジナルアレンジで、間奏やった後も、ダダッタダダッタダダって、最後の2番目のサビに行って終わるよというのがガズレアレンジになってるんですよね。はい。なんで、こんな感じで今映しておきましょうと。はい。OK かな。はい、じゃあ出てくるコード見ていきましょう。いきます。Am と C と Dm、G7、E7、Em7 コード6個でございます。素晴らしい。今映ってるコードはガズレレでは超簡単なコードなんでご安心ください。これです。ガズレレ必須コードでございます。このガズレレ必須コードというのは一体何かというと、ウクレレを始めたばっかり初心者の方に覚えてもらいたい10個の入門コードのグループです。10個もあるのと思うかもしれないけど、1個ずつ見たら超簡単。だけど10個いっぺんにどんと覚えようとすると何が何だか分かんなくなっちゃうんで、そこで私が皆さんの頭にスイスイ覚えられちゃう、めちゃくちゃいい動画を撮ってます。概要欄に貼っとくんで10個のガズレレ必須コード覚えちゃってください。さあ、それではかっこいいバージョンの解説に入っていこうと思うんですけど、その前にやっぱり今のシンプル簡単バージョンの4つ弾きで歌、これね、予作よさく、これアドリブでこういう気持ちよく歌いたいじゃないですか。だけど今聞いてもらって分かるようにテンポはきっちりしている中で、よさくこういろいろこう拳を効かせたりするの、なかなかめちゃくちゃこっちのリズムキープ大切になりますからね。その辺が演歌のおもろいとこです。これがもうね、ソウルフルなんですよ、日本のソウルミュージック。これはもうぜひこのテンポはこうどっしりしてるんだけど、歌はそこで泳いでる、こんな感じで味わってくださいということで、かっこいいバージョンの解説入っていきましょう。出てくるコードは全く同じです。弾き方が、やっぱりこうさらにこうね、もうこううねりをこう出すような、この海のうねりを表現するようなリズムで、いこうと思います。リズム、今日出てくるリズムこれです。ドン、アルペジオとガズペジオと16ビートのチャカッティングも出てきます。これはなかなか濃厚。今映ってるリズムの弾き方の解説は概要欄に貼ってあるウクレレでできるリズムのいろいろという、ホームページの1枚、そこの中にね、濃厚解説レッスン動画がそこにアップロードされてますんで、やってみてくださいということですね。まずね、ちょっとイントロからちょっと解説していきましょうか。さっきから解説してるように、ちょっと特徴あるイントロ。んでれでれでーん、ここは伸ばすでしょ。はい。んでれれれれれれー。次から、ワンブロックコード4つで、でれれれれ、Dマイナーで、で、ここ、Aマイナー、E7 も、ダーダーでいいですね。で、ここから、アルペジオです。でーん。アルペジオ。でれれー。で、ここで、って言いたいですよね。カーってやつは毎回入るんですけど、ちょっとイントロで入れてみましたということなんですけど、はい。で、ここから1番は、よさ、浮気を切る。アルペジオでちょっとおとなしめに、
歌が始まっていきます。そして1番終わって、1番というか予作は木を切る、小玉は帰るよを1番としています。で、2番というかその1番の後半としては、女房は旗を折る。この女房は旗を折ると気立てのいい子だよはガスペジオにちょっとレベルアップしたいんですよ。なんで最初はアルペジオ、その次ガスペジオ、だんだんこう盛り上がっていく感じ。これちょっと違いがわかるかな。小玉は帰るよから女房は旗を折るをやってみましょう。小玉は今アルペジオ、帰るよ、へいへいほー、これはアルペジオですね。次は女房からガスペジオに変わります。ここから女房は旗を折る、ちょっとふくよかになった、トントントン、ちょっとわかる。これね、ガスペジオの方がボリュームもちょっと上がるんですよ。3弦がすごく多くなるんでね、この辺の違いをですね、こう絶妙に味わってください。はい。でこの気立てのいい子だよ、その後の気立てのいい子だよ、トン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 の後に、この曲唯一のバカでっかい雄大な決めが入ってきます。この曲で唯一キーポイントになるところですから、気立てのいい子だよからガスペジオ、せーの、気立てのいい子だよ、トントントン、次来るよ、トントントン、よさくーと入っていきます。今のA マイナーで、ダダつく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 。これカッティングです。ダダ、カッカ、ダダ、カッカですね。カッティングっていうのは左手で音を止める。音止まったでしょ？止まってる時に触ってんですよ、弦に。そこでカチャッとやるんですね。ダダ、チャッチャ、ダダ、チャッチャ。これ、気持ちがいい。で、次は、ダダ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 、伸ばす。よさくー入っていきましょう。最後はだからチャって入れるのがいいけど、次のねサビでは16ビートルチャが出てくるんですね。なんでそこにあの至るまあ流れです。最初のダダつくダダつくはこのカッティングを使います。図で表すと丸々バッツバッツ丸々バッツバッツってなりますね。ダダカッカッダダカッカッダダカッカッダ。ここだけ16ビートルの、ここからの16ビートルのノリに変わるんで手首柔らかくして。よさくで16ビートのチャで雄大にいく。よさくもう日が暮れる、こんな感じです。この16ビートのチャはガチャガチャセコセコしちゃダメですよ。雄大にもう山がボーンと見えてる、もう山をイメージしていくのがいいと思う。でっかいスケールの16ビートのチャで、これが参考になるかな。はい、これを見てください。この動画いい動画ですよ。16ビートの茶がいい感じになる7つのね、裏技みたいなやつ。これも概要欄に貼っときますけれどもですね。こういうのでですね、もう雄大に、くよさく、この、拳をかけるタイミングとか、こっちのリズムが惑わされないようにね、さっきも言ったけど、よさく、よさく、このリズムをキープしながらこのアドリブで歌をこう演歌っつうのは、ここが気持ちいい。いやーもうガズさんもだからもう本当ね、すげー大好きなんですよ。はい、この辺を味わってください。あとはですね、もうぶっちゃけ言うと繰り返しでございます。繰り返しでこの後ほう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 、あ、この後ちょっとリズムがね、ちょっと変わるところがあるんだ。予作、予作の後半、さく、予作伸ばして、女房が呼んで、ここでアルペジオ、いる、また戻る、ほうほう、アルペジオ置いて、ほうほうってやったら、次またイントロに戻ります。デレデレレンダラン、デレレレレレン、デレレレレン、デンデンデン。ここでダダツツダダ、さっきの決め位置に戻る、ダダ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 ダ、よさくと2番のサビに入っていくガズレレオリジナルアレンジとなっております。ここの決めは同じですね。はい、こういう感じなんですよ。なんで演奏はすごいシンプルで、出てくるコードも入門コードばっかりで簡単なんですけど、だからこそこの歌、この演歌ならではのこの拳を聞かせるとか、こうちょっとアドリブ要素がある、まあブルースですから、もうブルースというかソウルフルというか、まあそのね、重い感じで、そのよ、楽譜通りに歌うっていうんじゃない音楽です。これは魂の音楽ですから、溜めたり、ちょっとこう早く言ったり、すごく伸ばしたり、
まあ、ビブラートもう拳を効かせたり、そのね自由度が高いんですよ演歌っていうのは。いやーぜひ気持ちよくこう行き、でも気持ちよく行くにはやっぱリズムの安定がすごい大事になりますからね。そこもこうしっかりこう掴み取って、魂込めて歌ってまいりましょう。まあゆっくり練習して、自分のものになるとですね、これはもう本当なんかいいですよ。冬に演歌はおすすめいたします。さあそれではレッスン入っていきましょう。北島三郎さんの予作ガゼレレ流かっこいいバージョンやってみる。デレンデレデン、デレレレレデン、デレレレデン、デンデンデンデレデン、デレレレレデン。夜作は秋を切る、ヘイヘイホー、ヘイヘイホー。かっこいいバージョンやってみました。もうウクレレ一本でこんなスケール感がね表現できる、ウクレレで演歌ですよ。このなんていうか まるっきりなんつうのかな、イメージできないところにですね素晴らしいこう光が輝いております。そんな感じです。さっきから何回も言ってますけど、ガゼレレで取り上げてるウクレレの演歌リストね概要欄に貼っとくんで、他の曲もぜひ見てみてください。この予作も声高らかに歌ってまいりましょう。そしてですね、ガズさん新しい本が出版されます。12月22日にこの本、これすごくないですか、このちっちゃさ。はい、ちなみに今まで出してた本の大きさこれですからね、かなりこれちっちゃいことになってます。こんな感じで、はい、これどういう本かというと、このね今これ見てるの孫悟空5って書いてあるんですよ。このシリーズの1と2が青い本に2冊分200曲収納で、3と4がこのピンクの本に200曲収納で、要はちっちゃくなって倍になってですね、でこれ楽譜なんですけど開きやすいんですよ。すごくグッと開きやすいという特殊加工になってて、めちゃくちゃあのいい本になっております。中身は 1,2,3,4 とそれぞれ一緒ですけれども、これ持ち運び感とかこのね見やすさとか、はい、なかなか考えられている本ですございます。でこれ帯をね外すとねすごいいいですよ。この帯っていうのがあるじゃないですか、この帯、はい、帯外しました。
そしたら後ろにこうガズレレ必須コードがこう書いてあって、初心者としてこれを見ながら楽譜も一緒に見れるというね、そういうアイデアも満載なこの本、ただいまアマゾンとか書店さん、楽器店さんで大好評、予約受付期間中です。よろしくお願いします。でガズレレではね、あと他にもいろいろやってます。ガズレシピというアプリがあってですね、その中でも楽譜が、購入できたり見たりとか、インストールは無料ですので、まず入れてみて、お試し、楽譜もあるんで見てみてください。そこでもね、たくさん楽譜がゲットできますからね、一曲でもセットでもゲットできるようになっていたり、あとね、この、水引きとかキャップだとか T シャツとかね、このウクレレストラップとか、こういうグッズもたくさん取り上がってます。公式ホームページのこのバナーに行ってもらうとね、ありますね。まずガズレレ公式ホームページに行ってもらって、このバナーをちょっと見つけていただくと、そういうのもあったりとか、あとね、ガズピアノっていうのもやってるんですよ、ガズレレでは。はい。本も出てます。これね、ガズさんが考えたね、宇宙一簡単な、弾き語り専用の鍵盤楽器の弾き方です。これをね、世の中ひっくり返るぐらいの大革命なピアノの弾き方なんですよ。ぜひこのガズピアノの、YouTube、これ YouTube チャンネルやってるんですよ、ガズピアノ。ぜひ皆さん、本当に簡単ですから。鍵盤楽器は全く弾けないガズさんが思いついた弾き方ですからね、ぜひチェックしてみてください。まあ何はともあれ、このガズレレ公式ホームページを見てもらうとですね、すごくいいと思いますよ。はい、ぜひ見てみてください。それでは皆さん楽しく音楽していこう。バイバイ。